外行く？大丈夫。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。蜂から刺された。はい、お手手大丈夫だ。お手手大丈夫だ。蜂から刺された。お手手大丈夫だ。はい。よかった、よかった。はい。よしよし。はい。ああ、待って。少し。へへ。行ってこい、行ってこい。行ってこい、行ってこい。遊んでこい。遊んでこい、遊んでこい。行ってこい、行ってこい。